さあ続きましては3クラス9台によって争われます。3クラスの決勝キート20周のスプリントレースです。日本ハウスホールディングス杯アトムサーキットスプリントレースシリーズ第1戦3クラス決勝キート20周のスプリントレース スターティンググリッドご紹介をしていきたいと思います。さあポールポジションスタートとなりました。先ほどの予選キートも、ね、非常にいい走りを見せてくれました。表彰台のてっぺんを目指していくゼッケンは14ペイペイ選手2番グリッドからのスタートとなります。表彰台ね、現在一番ね、2番手というポジションではありますけれども、う一つポジションね上げていきたいですよね。しっかりとスタートから頑張っていただきたい。ゼッケン10太郎選手3番グリッドからのスタートはゼッケン7、先ほどの予選ヒート熱いバトルを繰り広げました。ここまで来たらねもう2つぐらいポジションを上げていただきましょう。ゼッケンは7ケン選手。続いて4番グリッド、先ほどの予選ヒートちょっとね熱いバトルの中で非常に、まあ、悔しい形になったかもしれません。ただねまだまだ巻き返しできます。期待しましょう。ゼッケン15キラー選手5番グリッドからのスタートとなります。今回もね非常に、現状頑張って、戦ってまいりました。ここからまたポジションを上げていただきたい。ゼッケン5タイジー選手ガッツポーズ。続いて6番グリッドからのスタートとなります。今回ね非常に早い時期からエントリーを表明してくれました。今シーズンも非常にね、熱い走り期待をしております。ゼッケン13トリップ選手。そして、7番グリッドからのスタートとなります。ゼッケンは6、ただねこのポジションからも十分表彰台、狙っていけます。頑張っていただきましょう。ゼッケン6ユッキー選手。そして8番グリッドからのスタートとなります。ゼッケンは11、頑張っていただきましょう。コーター選手。そして9番グリッドからのスタートとなります。先ほどの予選ヒートマシントラブルという形になりました。この決勝ヒート少しでも巻き返しを狙っていただきたい。ゼッケン3タッピー村岡選手。以上9台、9名のドライバーで争われます3クラスの決勝ヒートです。さあ記念撮影が行われております。もう1枚さあこの後スタートを迎えます9名のドライバーに大きな拍手をお願いいたします。さあ今グリーンフラッグが振られまして一周のフォーメーションラップへと出ていきます9台のマシンです。開幕戦3クラスの決勝ヒート20周のスプリントレースまもなくスタート。振り下ろされて今スタートとなりました。さあいいスタートを見せていったのはキラだ。4番手スタートのキラがいいスタートを見せていった。早くも剣をかわしまして3番手に浮上です。いやーこれキラは狙ってましたでしょうかね。スタートスタートを見せていきました。悠々3番手に浮上というところ。さあまずはトップのペイペイ14号車から9コーナーのヘアピンを立ち上がりまして最終コーナーへと向かっていく。オープニングラップを制していったのはゼッケン14ペイペイ。そして2番手には太郎、3番手にキラが上がってまいりました。4番手はケン、5番手に太一、そして6番手はトリックですかね。6番手がトリップ。7番手にコータが上がってきてますかね。ちょっと後方の方はどうですかね。ゼッケンを確認しながら行きたいと思いますが、さあトップ争い早くもタロが仕掛けていく9コーナーのヘアピン。ただ9コーナーかなりタイトですのでなかなか入っていくのは難しいかもしれません。そして3番手争いはケンとキラがバチバチになっている。さあサイドバイサイドで1コーナー入っていく。外から剣、そしてイン側はキラ、そしてここでインとアウトが入れ替わるダブルヘアピンの入り口。どうだ、前に出ていった剣が前に出ていく。3番手に浮上、そしてさらにはこれ太一も行きましたね。太一4番手に浮上です。
さあ3番手争い、大きな動きがありました。3番手に剣、そして、4番手には太一が上がってきました。5番手がキラ、そしてその後ろが11号車ですからコータですね。8番手スタートのコータが6番手までポジションを上げてきています。さらにタッピー、村岡が7番手、8番手にはトリップ、9番手にユッキーという現在のポジションです。さあトップは依然としてペイペイ、2番手にはタロ、そこからちょっと離れまして3番手ケン、4番手にはタイチ、5番手のキラがどうですかね。これキラもなんとかペースを上げて、まずはタイチ、そしてケンとのバトルの状態に持っていかないといけません。先ほどのダブルヘアピン、あの1コーナーの競り合いの中で、ポジションを落としていく形になりました。さあ現在トップを走りますペイペイの先ほどのラップタイム、4周目のタイムは33秒749、そして後方タロは33秒879のラップタイムが出てきています。まあ、上位陣大体33秒7から8というラップタイムが出てきているコース上です。さあキラとしてもまずはね、これレース序盤ですから、まあ、最終コーナー、失礼、終盤に向けてね、まずはバトルできる体勢、そしてポジションをね、上げていく、その布石をね、打っていくようなタイミングかなというふうに思います。まずは自分のラインでペースを上げていければ、おのずと前がね、背中が見えてくるのかなというふうにも思っておりますが、さあそして6番手以降はちょっと集団になってきたかな。ゼッケンさんのタッピー村岡、タッピー村岡が上がってきましたね。タッピー村岡が現在6番手、7番手にトリップ、8番手にコータ、9番手にユッキーという現在の6番手から9番手のポジションです。タッピー村岡も先ほどの予選ヒートマシントラブルという形になりましたので、まあ、なんとかねこの決勝ヒートポジションを、ね、上げて少しでもいい順位で今日の開幕戦を終えていきたいという思いはね非常に強いと思いますが、9コーナーのヘアピン立ち上がって最終コーナーへと向かっていく。さあこの4台の隊列、ホームストレートの4台の隊列のうち一番前からハッピー、村岡、そしてトリップ、さらにはコータ、ユッキーという、6番手から9番手です。さあトップ争い目を向けていきましょう。依然として14号車ペイペイがトップ、その後ろがタロですが、ちょっとこの2台の差が縮まってきているかなというところ、先ほどのラップタイムを見ていきますと33秒6ということで、トップワンツーほとんどラップタイムとしては変わりはないんですけれども、さあポイントポイントで差を進めてきているというところでしょうか。3番手にはケン、そして4番手にタイチ、5番手にはキラという現在の3位、4位、5番手ですが、この3番手、4番手、5番手はだいぶ差が開いてきてますね。まずは、まあ、自分のラインで、ペースを上げていくということになるんじゃないかなというふうに思います。キラとしましても先ほどの予選ヒート33秒5が出てるんですけれども、この周回34秒5ということでだいぶペース落ちてますので、まあ、まずタイムアタックのような形でね、ペースを上げていくというのは、ね、必要になるかもしれませんね。さあゼッケン14のペイペイ現在トップですけれども、9コーナーのヘアピンを立ち上がって最終コーナーへと向かっていきます。その後ろ2番手はタオですが、ちょっとまた差が開いてきてかなというところですね。今コントロールラインを通過して折り返し10周を経過ということになります。この周回のラップタイム33秒402が出てまいりました。ただこれタオとしましても、先ほどの予選ヒート33秒3までは出てますので、もう1段階ねギアを上げて、まずはペイペイを捉えるというところまでね行かないとなかなか厳しいかなというところではあります。さあペイペイ最終コーナーへと向かっていく。さあ立ち上がってホームストレート、コントロールラインを通過していく。さあ後ろからタロ、このトップワンツーラップタイムはほとんど変わりません。3番手のケンも今コントロールラインを通過、33秒626、そしてちょっとこのペースが
が上がらなかったのか、対地ですね、5号車、鉄拳5のマシン、今ダブルヘアピンを立ち上がって外周へと向かっていく。さあバトルの中でポジションを1つ上げて4番手というところになりました、この太一。今回はこの太一もですね、このスプリントレースシリーズに向けてかなり大幅な減量をしてきたという情報も入ってきております。なんとかその軽さを生かしてペースを上げていきたいんですけれども、後ろからキラが襲いかかっていく15号車。さあダブルヘアピンの1つ目、さあ切り返して2つ目というところ、現在4番手争い、ダブルヘアピンの2つ目立ち上がって外周へと向かっていく。ここの伸びでいくとどうですかね、大使とキラ ほとんどストレートのスピードは互角というところでしょうか。あとはコーナリングというところではありますが、先ほどの予選ヒートもラップタイム、この大使とキラはほとんど同じなんですね、33秒5というタイムが出てきておりました。さあトップのペイペイ、9コーナーのヘアピンを立ち上がって最終コーナーへと向かっていく。ペイペイとこの2番手タロの差もちょっと離れてきたかなというところ。さあ今手元の時計で1秒ほどのギャップに変わってきていますね。そして3番手ちょっと間がありまして、ケン、4番手にはタイチ、5番手にキラ、あーと、そして2コーナーでマシンが2台ストップ。3号車タッピー、村岡と失礼、これは6号車のユッキーでしょうかね。あ、ただマシンは大丈夫そうです。レースは続行しています。さあ3クラスの決勝ヒート、20周のスプリント、残り周回数は5周となってまいりました。依然としてトップはペイペイ、2番手にタロ、3番手にケン、4番手にタイチ、5番手にキラという現在のトップ5です。ちょっと間隔が開いてきてますので、このまま、大きなミスもなければという形になるでしょうかね。なかなかこの5周の中で差を詰めてバトルという形になると、本当にね、自己ベストを出していきながらペースを上げていく、目いっぱいの走りが必要になってくるんじゃないかなというふうに思いますが、さあ14号車のペイペイ現在トップ、黒のジャケット、黒のヘルメット、最終コーナーを立ち上がってホームストレートに戻ってくる。2番手には白、赤と黒のアクセントの入ったヘルメットですけれども、タロ、今首をねちょっとかしげながらホームストレートを通過していきました。自分のねちょっと思ったタイムが出ていないのかもしれませんね。3番手の剣もちょっとこれは前後ろとの差も大きく開いてしまってますので、一人旅状態。4番手の太一もこれはキラとのバトルだいぶ差を離していきましたね。かなり差が開いているという状況です。さあ残り2周となりました。3クラスの決勝ヒート、ここで1番ペースを上げることができるか。タロがちょっとペースを上げてきましたかね。先ほどの周回33秒502をマークしてまいりました。さあトップのペイペイとの差がぐぐっと縮まってはきますが、これバトルの状態にいくかな。今後ろを振り返ったペイペイ、最終コーナーを立ち上がってホームストレートに戻ってくると、ファイナルラップへと入っていきます。さあこの周回33秒565が出てまいりました。現在トップのペイペイ、そしてその後ろのタロは33秒618、ダブルヘアピン1つ目から2つ目をクリアしていく。ちょっと差が開いてきたかな。ペイペイも最後ギアを1段上げてきましたでしょうか。こうなってくるとタロとしてはバンジキュース、9コーナーのヘアピンを立ち上がって、最終コーナーもちょっと飛び込めるような差ではない。今天を仰いだタロ、最終コーナーを立ち上がって3クラス決勝ヒート、ゼッケン14ペイペイ完勝。今ガッツポーズ。
そして2番手には太郎がチェッカー、3番手剣も表彰台獲得、今チェッカーを受けていきました。4番手今後ろを確認して太一チェッカーを受けていきました。5番手にはキラ、6番手にはトリップ、そしてゼッケン11のコーター今チェッカーを受けていきました。さらにはタッピー村岡、そして、ユッキーも今チェッカーを受けていたというところです。さあ戻ってまいりました。3クラス決勝ヒート、見事トップチェッカーとなりますのはゼッケン14ペイペイ選手、おめでとうございます。もう疲れたという感じですね。それだけね、タロ選手の後ろからのプレッシャーで今2人ハイタッチを交わしましたが、もう目いっぱいだったんですね。